続いてはこちらです。中国新疆ウイグル自治区の中心都市ウルムチが緊迫しています。大規模な暴動から2日、現地ではウイグル族と漢民族という2つの民族の抗議行動が起きるなど、民族間の対立が深まっています。156人が死亡し、1080人が怪我をした暴動から2日。ウルムチ市内に入った NHK の取材クルーは今日午前、各国のメディアとともに焼けた商店の撮影を許可されました。ところが取材を始めると、ウイグル族の住民およそ200人が次々と集まってきました。父親や子供が不当に拘束されていると涙ながらに訴えました。大勢のウイグル族の人たちが集まって警察の車両を取り囲んでいます。やがて武装した警察部隊ともみ合いになりました。その4時間後、今度は大勢の漢族の人たちが手に武器を持ちながら規制を上げて行進しています。ウイグル族に反感を抱く漢民族の住民数千人が繁華街で行進を始めました。手にしているのは大きなスコップ、そしてヌンチャクも。漢民族の住民が向かったのはウイグル族が多く住む地域です。緊迫感が高まります。警察の部隊が駆けつけ行進を遮りました。漢民族とウイグル族の対立の背景に何があるのでしょうか。イスラム教を信仰するウイグル族に対して圧倒的な資本力を背景に新疆ウイグル自治区に移住してきた漢民族。漢民族が地域の行政や文化に深く関わっていく中で、ウイグル族の間に潜在的な不満が高まっていました。台湾在住のウイグル族で天安門事件のリーダーの一人でもあるウワルカイ氏はこう語ります。在新疆，共产党实行殖民统治，它导致的结果自然是维吾尔人跟汉人会有非常深刻的仇恨，而且这仇恨不是一天造成的，是几十年以来慢慢造成的。这样的一个事件，会让民族之间的和解变得遥遥无期，也会让人民对政府之间的信任永远没办法产生。我希望，事端不要再扩大。一方、中国政府。警察はおとといの暴動について映像をもとに参加者の割り出しを進めています。国営の新華社通信はこれまでに男女1434人を逮捕したと伝えました。在任何国家出现这种打砸抢烧的严重暴力事件，都是不能够允许的。暴動を鎮圧した地元政府の対応は正当なものだったと改めて強調しました。またウルムチ市は今日夜間外出禁止令を出し、市のトップが市民に対し冷静になるよう呼びかけました。国際社会に波紋が広がっています。オランダで6日、ウイグル出身の人たちが中国大使館の前で抗議活動。およそ140人が一時拘束されました。各国からは懸念の声が上がっています。We're afraid this figure could increase, and of course we deeply regret the loss of life. I don't think I want to speculate on what
may have caused the violence. And of course, we call on all sides for calm and restraint. またイタリアを訪れている中国胡錦涛国家主席と会談したイタリアのナポリターノ大統領は、中国は人権意識を高めなければならないと述べ、中国側の対応に注意を促しました。この発言に対して胡錦涛国家主席の反応はありませんでした。新疆ウイグル自治区では西部の都市カシュガルでもおよそ200人が抗議行動を行おうとして当局に阻止されたということで、現地の警察は暴動が他の地域に広がる可能性もあるとみて厳戒態勢を続けています。